台風11号は九州や中国地方の北にあって、西日本の広い範囲が黄色い円の強風域に入っています。台風は今日の日中、日本海を北上して、今夜には北海道の西へ進む見込みです。予想される風の強さは、九州北部で50メートル、四国や中国地方などで35メートルとなっています。また、線状降水帯が発生して大雨になる恐れがあります。予想される雨の量は、四国で250ミリ、近畿で180ミリなどとなっています。暴風や大雨による土砂災害などに厳重な警戒が必要です。